ご飯食べる？今日ご飯作るよ。トマト。おお、まだダメよ。食べたことないでしょ。トマト。食べれる？ん？トマトと、これ。舞茸。あと鶏肉ね。ご飯作るか。よいしょ。食べたい？まだ食べれないよ。あら。ご飯できたよ。よいしょ。お座り。よし。
美味しかった美味しかっ